大雨となる恐れがあり、台風の進路に沿った地域では暴風が吹き荒れそうです。この台風7号の今後の影響について詳しく解説をしていきます。現在台風7号は強い勢力で八丈島の南南西約320キロの地点を北西へ時速15キロで進んでいます。明日の夜にかけては暴風域を伴ったまま北西進し、その後火曜日には若干勢力を弱めて